上部記録は62メートル59、大会記録は51メートル32。出場者はスクリーンをご覧ください。1名1秒14秒の出場です。さあ、注目の選手を紹介します。視覚記録現在トップ55メートル32で九州共立大福岡藤原幸一郎君32。お手元のプログラム74ページです。女子70競技走り高跳び1組の結果確定です。一方、鈴木瀬名九州共立大学1メートル57、その得点は710点。以下はスクリーンをご覧ください。続いて2組の結果確定です。一方、鈴木瀬名、一方、石井奈々、福岡大学、記録1メートル57、その得点は701点。以下はスクリーンをご覧ください。女子400メートルハードル予選2組の結果確定です。高野72、那須大分、時間1分2秒79。西安湯の佐賀清和高校佐賀1分8秒42。以下はご覧ください。女子400メートルハードル予選3組です。スタートリストはスクリーンをご覧ください。6名でスタートです。また女子400メートルハードル予選3組。2レーンは小笠原有沙福岡大学福岡。先頭は2レーン小笠原有沙福岡大学福岡。続いて4レーン川野志保小田開発工業大分。続いて6レーン荒牧ココア YASC
ただいまのレースの速報です。1着小笠原有沙、福岡大学福岡、時間1分3秒43。ください。グランドコンディションです。13時現在のグランドコンディション、天候曇り、気温31.5度、湿度は 75%、北の風9.2メートルです。以上です。現在、映像で行われております男子円盤投げ、第1回目で大会記録更新しています。九州共立大福岡、失礼いたしました。九州共立大長崎、藤原浩二郎君、53メートル12位です。女子400メートルハードル、400メートルハードル予選4組です。スタートリストはスクリーンをご覧ください。1名欠場、5名でスタートです。女子400メートルハードル予選4組スタートです。6レーンは福岡クヨン、中村学園女子高校福岡。先頭は6レーン福岡クヨン、中村学園女子高校福岡。
続いて4レーン原田美桜広陵高校福岡、3レーン服部美桜鹿児島高校鹿児島、5レーン横山かなえ鹿児島国際大学鹿児島、ただいまのレースの特報です。福岡市音中村学園女子高校福岡、時間1分4秒30、下をご覧ください。女子 400m ハードル予選3組の結果確定です。1着小笠原愛沙福岡大学福岡、時間1分3秒43、2着荒牧ココア YASC 福岡、1分5秒06、下はご覧ください。続いて4組の結果確定です。1着福岡市音中村学園女子高校福岡、時間1分4秒30、2着原田美桜広陵高校福岡、1分5秒02、下をご覧ください。さあ、バックスタンド前の男子十種競技の棒高跳び A ピット、バーの高さが3メートル60、さあ3回目見事クリアしましたのは田村亮セレット AC 沖縄、さあそして B ピットは3メートル10、挑戦しておりますのは勝田清風国際医療大学鹿児島。この後トラックでは男子 400m ハードル予選が行われます。予選は5組あり、各組の1着と2着以下で記録の良かった上位3名が決勝に進出します。この種目の日本記録は47秒89、大会記録は49秒75です。注目の選手を紹介します。この後3組目に出場します。杉上翔太早稲田大学福岡は5月に行われた関東インカレで3位に入賞している選手です。大会記録の更新にも期待が持たれます。それでは男子 400m ハードル予選1組です。2名欠場、6名でスタートです。こんにちは。
先頭は2レーン大村春樹九州共立大学福岡、7レーンから池内優里93代附属九州高校福岡、3レーンは石丸浩二諫早東高校長崎、ただいまのレースの速報です。1着大村春樹九州共立大学福岡、時間53秒25。2着池内優里93代九州高校福岡、53秒46。以下をご覧ください。さあ、映像で行われておりました男子円盤投げ、行われております男子円盤投げ、大会記録さらに更新です。53メートル31、第2投で53メートル31です。藤原幸四郎、九州共立大沖縄です。スクリーンをご覧ください。女子 400m ハードルクラスで決勝に進む4名が決定しました。1組2着吉野彩香宮崎北高校、4組2着原田美桜東洋高校、3組2着荒牧ココア YASC、3組3着川野志保戸田開発工業。以上1分5秒15までが決勝に進出いたします。男子 400m 予選2組です。失礼しました。男子 400m ハードル予選2組です。スタートリストはスクリーンをご覧ください。8名揃ってスタートです。おいしのまま400m ハードル予選2組がスタートしました。6レーンは楠本敦福岡大学鹿児島。3レーンは家入俊太東福
福岡高校福岡、6レーンは福本敦福岡大学。そのレースの速報です。1着福本敦福岡大学鹿児島、時間52秒44。2着家入俊太東福岡高校福岡、52秒85。以下をご覧ください。表彰係からお呼び出しいたします。女子走り幅跳び原瑠子さん、中村学院女子の原瑠子さん、表彰を行います。表彰控え室にお越しください。男子 400m ハードル予選1組の結果確定です。1着大村春樹九州教育大学福岡、時間53秒25。2着池内優里九三大九州高校福岡、53秒46。3着石丸浩二諫早東高校長崎、55秒50。以下はご覧ください。続いて予選2組の結果確定です。1着福本敦福岡大学鹿児島、時間52秒44。2着家入俊太東福岡高校福岡、52秒85。以下をご覧ください。表彰係から選手の皆さんに連絡いたします。各種目3位までに入賞しました選手は、結果の確定後30分をめどに表彰控え室にお集まりくださいますよう協力をお願いいたします。なお表彰控え室は競技場正面玄関より入りましてロビーに、設置されておりますので、そちらに集合をお願いいたします。男子 400m ハードル予選3組です。1名欠場、7名でスタートです。200m ハードル予選3組がスタートしました。7レーンは木上翔太早稲田大学福岡、先頭は7レーン、木上翔太、早稲田大学、福岡。続いて4レーン、石上潤太郎、近代福岡高校、福岡。8レーンは津波湖陸斗、南 JAC、沖縄。
ただいまのレースの速報です。1着、串上翔太、早稲田大学福岡、時間51秒39。2着、スハコリフト、南神 AC、沖縄、53秒25。以下はご覧ください。福田の前の男子十種競技の棒高跳び A ピットは 3m82 バーが上がり挑戦しておりますのは松村幸輝国士舘大学、そして B ピットバーの高さが 3m80 挑戦しておりますのは松田颯太アスリートニック佐賀。男子 400m ハードル予選4組スタートしました。2レーンは荒野大地、福岡大学熊本。先頭は2レーン、荒野大地、福岡大学熊本。続いて8レーン、平松司教、鹿児島高校鹿児島。三島海斗、福岡大学鹿児島。スタート前、表彰台へご注目ください。ご覧のように女子走り幅跳び表彰を行います。プレゼンターは九州陸上競技協会理事片柴誠が行います。第3位、佐藤奈々、千葉対大分、記録 5m72、登場並びにメダルが用意されます。第2位、川野美子、流れ型の女子高校、8日、記録 5m